今日は、横浜にある、古書店の店主細川さんにいろいろお尋ねしたいと思うんですけど、はい、ここは名前のごとくですねファッション書籍が中心にある本屋なんですけど、はい、どうしてこういう名前つけられたんですか？それはですね、ツイードという記事がとっても私自身が好きということもあるのと、何世代にもわたって引き継がれていくという話を聞いて、本もそういう役割があるんじゃないかなと、うんうん、長くお客様に愛されるような本を扱いたいなというの願いも込めて、福月というのも合わせてですけどツイードブックスという名前にしました。まあ、今日はそういう細川さんにいろいろお尋ねしたいと思うんですけど、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。まずはですね、はい、細川さんの、原体験というんでしょうかね、ファッションにおける原体験の話を聞かせてください。はい、やはり育った環境という意味でうちの父と母が服が好きだったというのがありまして、うん、母は私にいろんなものを着せたがるっていうのもありますし、父は父で幼稚園小学校の綱引きがあるっていう分かっている運動会なんかにもスーツで着たりして、うん、そういうのをずっと目の当たりにしてて服が好きっていうのがあります。まず、そんな細川さんがですね、その後今日のスタイルになるまでにですね、いろいろ影響を受けられたと思うんですよ。その辺を少し、そうですね、雑誌からの影響がとっても多かったですね、中学生の頃は、うん、で高校生になってバンドをやるようになって、いろんなジャズとか聴くようになって、マイルス・デイビスとか好きで、スーツのスタイルがかっこいいなと思ったり、それと同時に渋谷系というのも流行っていて、フランスのアニエス・ベーとか、あの辺を買いに行ったり、と同時に古着も買いに行ったり、もうあちこち服自体が好きだったんで見に行ってました。出版社に転職した時にスーツを着なきゃいけないということで、その時スーツをいろいろなお店で試着したんですけども、どうも自分には何着ても似合わないと、もともとやっぱり本が好きだったので、いろんな神田と古本屋を回ったりした時に、穂積さんのアイビーボーイ図鑑っていうのを見つけまして、はい、それの影響がとっても大きくて、そこに載ってるグレーのヘリンボーンか何かの3ピースのスーツなんかのイラストを見た時に、ああこういう雰囲気で着こなすのはかっこいいってまず自分の中にインプットされまして、じゃあこれの雰囲気を自分が似合うのを一生懸命探そうって思ったりしたのが本にハマったきっかけですかね。本をいろいろ読むようになった、服から本に行き、それがまたご仕事につながったみたいな、幼少とかではどういうものが、幼少なんかだとやっぱりアラン・フラッサーとか、その辺は定番ですよね。あとジェントルマンもそうですし、ここにあるねアウグスタンダーの、そうですね、写真集なんかは素材感まで伝わってきて、こういうスーツが欲しいなとかちょっと思っちゃいますね。古着が好きな面もありますし、今日はですねブラックリースのスーツということなんですけどね、そのコーディネーションについて、少しお話を、そうですね、だからブルックスブラザーズのスーツを買うようになったのはやっぱりマイルス・デイビスがきっかけですし、体に合わないななんて思ってたところ、トム・ブラウンが登場してブラックリースが出て、ああ自分に合う既製品のスーツがあるんだなって思って、それからずっとブルックスブラザーズのトム・ブラウンがデザインしたブラックリースは愛用してます。ただアメリカのスーツだけどネクタイはタイはタイで、ちょっと国を変えてみたり、靴もフランスのウエストンにしてみたり、ちょっと自分で遊んでみて、今日はコーディネートを考えました。多分ライフスタイルとともにファッションのスタイルって変わってくると思うんですよ、で現在のこの古書店の店主ということでにおける、ファッションの楽しみ方ってあるのかなと思うんですけど、お客様ありきの商売ですので、どうしても信頼ということが頭の中にありまして、そこだけは外さないようにって考えています、ただそのスーツを着る仕事をサラリーマンだった頃よりはちょっと何て言うんですかね、羽目を外したと言えばいいでしょうか、その自由が増しますよね。自由が増しますので、例えばコンビの靴を履いてみたりだとか、招待をしたり、それこそ幼児山本の格好を真っ黒い格好をしてみたりだとか、逆にもうネイビーで縛ってカチッとしてみたりだとか、
でもそういうのをいろいろやってるうちにお客様もあこの人はいろんな格好する人なんだなって、今日はリラックスした格好だねとか、今日はバッチリスーツなんだねとか、お客さんからの反応もあったりして、服の着方は楽しんで今生活してます。いや僕に言わすと日本一かっこいいあの古書店のご主人だと思いますよ。まだまだ、いやもうそうおっしゃって、河合さんにそうおっしゃっていただけるのも嬉しいです、はい、単純にありがとうございます、最後の質問なんですけどね、ドレスアップっていうことについての細川さんの考え、はい、例えばまあこれは礼儀作法であったり、はい、いろんなことがあると思うんですけどね、はい、特にあの細川さんの同世代である、まあ、30代から40代の方に向けて何か思うところがあれば、礼儀作法とかそういったものはもちろん大事なんですけども、まず装いの面ではいろいろ試してみるっていうのは大事だと思うし、実は装いっていうのはそのどんな格好をしててもいいんじゃないかなって思ってます。私はただどんな格好をしてもいいけどっていうところに一定のラインがやっぱりあると思うんです、その一定のラインっていうのはどうしても勉強を理論的にしなきゃいけないところだと思うんで、そこを私はカッチャー失敗してカッチャー失敗しての30代の時に学んだんじゃないかなって思ってます、今でももちろん勉強中で、それが引き続きずっとこれからも続くのかなと思うと、とっても楽しみ、あの服ってなんて言うんでしょうね、すごく深い部分もあるし、本当に表面的なね浅いこう考えの上に成り立つものでもあるしね、はい、そういうなんか面白いものではありますよね。面白いですね。そうやって少しずつ少しずつ自分に似合うものを見つけて着ていけば、それがね一般的に言う派手だったり歌舞伎ものとか言われるような格好だったとしても、お客様の信頼は得られて、あの人はああいう格好してるけどちゃんとした人だよねとか、そういう信頼は得られるんじゃないかな、自分の好きな格好をすることでもそういうダンディズムっていうのは、成立するんじゃないかなって思ってます。